はい、こちらカサゴでございます。カサゴとワタリガニかな。日なせの、ね、漁港で釣りをしてきて釣ってきた魚たちをこれからさばいていこうかなと。第1回アザラシズキッチンですね。やってよ。これジンバルあれだな、あの高さが低くできないという欠点があるな。はい、ということでね、今日は料理をしていくよ。今言ってね、カサゴの鱗を取ってます。カサゴの鱗を取ってます。鱗取りはね、あの鱗取りの道具を使ってもいいと思います。ペットボトルの蓋を使ってシャカシャカってやるのもいいんだけど、カサゴはね、ここが分かりますかね、ここのね、これがねすごい硬い、グサグサさせる、ね、グサグサ刺さるんで普通に怪我しますね。怪我っていうほどの怪我じゃないけど、カサゴの鱗取りは結構辛いものがある。よし、パパは生でしょうね。魚をなかなか食べない若者は食べないとは思いますけども、さばくのも含めてね、それはめんどくさいよ、魚はめんどくさくございますが、まあ、その美味しい、普段食べることができない美味しいを食べることができるっていう点では、お魚をこれ以上カメラがここの位置固定したいね。この位置固定したいけど、ここの位置固定すると俺が手を使えないね。ね、これはなんか考えないとできないことだ。考えないとできません。下にあんまり行かないから、こういうふうな感じで固定したい。できないね。ちょっとあの、またいずれ撮影方法考えましょう。今はこれが精一杯。卵をこう落としちゃってもいいのかな。煮付けにしたいだけなんですよ、今日は。煮付けにしたいだけなんですけど、頭を落とす。頭残ってたらかっこいいから残すのかな。この包丁きれい。お腹側からザクッと切ります。まあ、血をね、血をこう、煮付けないっていうのが大事ですけど、刺身じゃないんでね。刺身じゃないんでいいでしょう。こういう風に真ん中を開きまして、エラごと取っちゃいます。エラごと内臓を取っちゃいます。はい、まあ大体気になりましたということで、1匹完成ベシッということで、さあこれはあともう何工程やればいいのか。はい、ということで魚のカサゴの内臓取り終わりました。鱗と内臓取り。さあここから次は煮付けていきましょう。はい、じゃあね、煮付けていきましょう。どこの家庭にでもあるフライパン。そしてフライパンにまず酢じゃん。大正の鶴純米大正の鶴知らないわ、なんか入ってたから使おう。お酒をね、ちょっとまず入れます。お酒の名前、匂いがアルコールが飛ばないうちにしっかりお酒のあれを魚にあれしましょう。特にこの辺のなんかこう、こうしたらこうやったらうまくいくとか、そういうのよくわかんないです。さしすせそうの順番で、さしすせそうのさって酒じゃなかったっけみたいな感じで、酒をとりあえず酒を入れました。そしてここに砂糖もっといるか、水かな、こ
こういうあの料理に、料理の色派に関してあんまりこうこれって決まった風なやり方が できない節がある。例えましょう、ボロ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 、まあこれぐらいかな、割と適当ですね。砂糖を入れました。なんかきび砂糖とか、そしてソルト、塩を入れます。塩はあんまり入れすぎない方がいい気がする。はい、醤油見つけてきました。醤油入れます。醤油投入、ダーッとダーッと、こういうのも目分量でいいんじゃないですかね、いいんじゃないですかねとか言ってるけど、さあ、次はさあ、これにあとは最後はみりんをね、みりんを入れていきましょう。本みりん、コークの本みりんとかだよな、まあ、こんな具合ですね。照りがね、みりんを入れると甘みと照りがつく。で、あとはね、まあ、これ入れたらもうあとはもうあんまり手加えることはないね、手加えることはない。よいしょ。ということで、あとはこれに鍋豚、閉じ豚豚さん置いて、あとは待つだけですね。完成を待ちましょう。はい、ということでカサゴの煮付け完成しました。失敗ですね。あの動画を止めてる間にあのガビガビにしちゃった火入れすぎちゃったいや、煮つけじゃないね、これはもうね、佃煮だね、佃煮に失礼か。ということで一応できましたけど、身がもうこんな感じでホロホロになるというよりは佃煮みたいな硬い感じになってきますけど、いただいてみましょうか。ただね、味はね、美味しいんじゃないかなと思います。うん、骨が、あ、でもね、うん、味はね、美味しいです。はい、まあ、こんな風な感じでズボラなやり方でもね、料理やるのしっかりできるので、皆さんね、釣りとかね、してみてね、釣った魚を食べてみましょう。第1回、新しきカサゴでした。ほな、また。焦がした原因、こいつです。これでね、ほな、またって言ったと喋ってる。渡り蟹がね、2匹あってね、これをね、どうにかしなくちゃなと思って。Google で検索してて、動画とか見てたら、さばきから見てたら、その間に火入れたままにしたから、あさこが、佃煮状になってしまったということですね。また次回リベンジしたいと思います。